栃木県出身、情報招待坂本美聡です。大鳥が各配置につきます。応対での一糸乱れぬ行進をご覧ください。発展し、中央付近でコートします。向かい合った大都市が中央付近においてブレーキターンを行い交差します。ブレーキターンは後輪をロックさせ方向を変換する技術です。前車が中央付近においてブレーキターンを行い二手に分かれます。3台が中央付近で展開し、もう3台がその間をすり抜けて交差します。外側の3台が8の字を描きながら中央付近の3台の間を抜けて交差します。Throw the weight up on the show.